こんにちは、レオです。個人的にピクセルフォールドを購入してめちゃくちゃ最近は興奮してますし、前回のピクセルフォールドを紹介した動画のコメント欄を見ても僕がどんだけ興奮してるかっていうのはきっと伝わってるんじゃないかなと思います。で、そんな僕なんですけど、少し前までは iPad mini を激推ししていて、フォールドを購入してここカニバっていらなくなってんじゃないのって思われるかもしれないですよね。でもそんなことはないんですよね。前の動画でも言ったように、iPad mini には iPad mini の役割があって、未だに手放せない存在になっています。で、Pixel Fold が登場した今だからこそ際立つ iPad mini 6 のいいところをこの動画で整理していきたいと思います。全くオワコンじゃないですし、比較すればするほど iPad mini 6 は本当に優秀なので、ぜひこの動画でチェックしていってください。では早速 iPad mini のいいところをお話していきます。で、まず1点目はペンで書けるし、その書き味が最高だっていうことです。競合っぽいタブレットが出てくるたびに比較するとよくわかるんですけど、結局ペンでストレスなく書けることが iPad mini に限らず iPad を iPad たらしめる、ピクセルフォールドにはない、他のものにはないめちゃくちゃ強い武器なんだろうなというふうに思います。ピクセルフォールドは画面サイズはやっぱり iPad mini と似てるんですけど、ペンで書けないから、その点でこのペンで書く手書きのデジタル化っていう意味においては話になりません。で、たとえペンで書けたとしても、やっぱりこれ折りたたみの間の真ん中のギャップっていうのはやっぱりこれ書く時のストレスになるのは間違いないです。尖ったペンを突き立てるのは心配だなとか、ここグニャグニャっとなっちゃわないかなとか、そういったことはもう絶対に折りたたみは起きるかなというふうに思います。で、余談なんですけど、こんなにデバイスのインプット方法に命をかけているメーカー、アップル以外に他にないなって思います。改めて思います。まあ、まず有名なのはマウスを広めたっていうことですし、あとトラックパッドも言わずもが素晴らしいですよね。あとは iPhone のタッチスクリーンの直感性も一番最初に目をつけたのはアップルでありジョブズでした。あと iPad のペンもですよね。これどれもこれも本当に言葉にするのは難しいんですけど、アップルの設計が一番気持ちよく僕は感じます。アップルビーキだからそう言うんじゃなくて、僕はそこが好きだからアップルが好きです。で、先日もうすぐ発売される雑誌の取材を受けたんですけど、もしこの動画出るときに発売されたらなんか書いておきますけど、最初のアップル製品何購入しましたっていう話を質問をされたんですけど、本当思い返せば最初から僕は MacBook Air のトラックパッドに感動してアップルユーザーになった人間なんですよね。なのでアップルの製品って本当常に直感的にインプットできるんだよなっていうところをもう僕はめちゃくちゃ気に入ってます。iPad もそうで、 iPad mini も結局この部分がすごいいいんですよね。で、ストレスなくペンで引っかかりなく直感的に書けるっていうことが、それできるかどうかで、ね、何が変わってくるかというと、やっぱりアイデアを脳から形に引っ張り出してくる01の時に余計な引っかかりを生むかどうかに関わってくると思ってます。例えばピクセルフォールドの方でペンが使えたとしても、あ、この真ん中あたりはプレッシャー弱めにしないといけないかなって一瞬でも思ってしまった瞬間に気が散ってると思うんですよね。 iPad で GoodNote 6を使うと本当にこういう無駄な引っかかり少ないなって感じます。じゃあそういう引っかかりで言うと、ミニを購入するときに小ささが気になるかと思ったんですけど、まあ実際思うんですけど、でも思ったよりは気にならなくて、今でもブレストに活用できてるし、できると感じています。で、まあその視点で言うと、僕は以前の動画で、アイデアを出した iPad mini fold も、実際結構そういう意味では厳しいかもしれないなというふうに、Pixel fold を実際に使ってみた上で整理して気づき始めました。例えば会議のメモを取りたいとか、電話のメモを取りたいくらいの子だったら、全然その折りたたみのかけるっていうのもいいと思うんですけど、でもブレスとしてここで何かアイデアを出したいよって思った時に、やっぱりフラットな画面であって板であるっていうことがめちゃくちゃ重要な気はしています。あと、もっと別の部分で、ピクセルフォールドは折りたたみスマホだからがゆえに、ヒンジとか、あとカメラのせいでデスクに置いた時の安定感が悪かったりします。で、これも多分ピクセルフォールドでペンが使えたとしても iPad mini には決して勝てない、その点においては決して勝てない理由になるんじゃないかと思います。
じゃないかなというふうに僕は思います。で、二つ目なんですけど、今の話に近い話で、iPad mini は機構がシンプルっていうのもとてもいいですね。どこも折り曲がらないし、ベゼルも均等に薄いですし、あとカメラも小さいですし、そういったシンプルなところがとてもいいと思います。で、スペックを比較すると、iPad mini 6と Pixel Fold ってこんな感じですね。Pixel Fold の方が、重さ 283g。で、折りたたんだ状態で高さ 139.7mm、幅 79.5mm、厚さ 12.1mm。で、広げた状態で高さ 139.7mm、幅 158.7mm、で、厚さが 5.8mm です。で、それに対する iPad mini が重さ 293g、で、高さ 195.4mm、で、幅が 134.8mm、で、厚さが 6.3mm です。10g iPad mini の方が重いんですけど、実は持った感じ、Pixel Fold の方がちょっとずっしり重たく感じることもあります。多分これは、まあ、めっちゃぎっしり詰まってるからなんだなというふうには思ってます。で、ここからの話、だいぶ主観的な話で伝わるかわかんないけど、ポケットに入るのはピクセルフォールド。確かにこのサイズ感なんだけど、でもポケットに入れずに手で持つときに気軽なのはどっちを持ちたいかというと、なんか iPad mini かなというような気もしたりはします。これもケースバイケースだけど、そんな風に思うときがあります。やっぱり機構が少ないと、なんか複雑じゃないと、まあ、若干だけど丁寧に扱わなくてもいい感じもして、それも持つ気軽さにつながるなというような気がします。で、僕はツールの良し悪しの中には雑に扱えるかどうかっていう項目もあっていいと思うんですよね。実際雑に扱うかどうかは別として、あくまで道具で、あくまで人間の営みを良くしてくれるために存在してくれるものだとしたら、人間が道具のことを気にしまくって生産性が上がらないっていう状況は本当に意味が分かんない、本末転倒の状態なんで、だから雑に扱ってもポイってしても、嫌な時はバーンってしても、でも使う時はさーっともう持ってガーッと書いて、で、傷がついたって多少ついたって知らないよっていう感じで使えるかどうかはすごく重要だと思います。決して iPad mini が頑丈ってわけじゃないんですけど、でもそこは折りたたみにはない価値があるなというふうに思います。で、最後にこの両者を比較した時に、 iPad mini の方が価格が安いっていう、もう明らかな魅力もあります。アップル製品を比較した時に価格が安いっていう日が来るなんてと思うんですけど、まあ若干変な比較なので、それも致し方ないかなと思います。で、Pixel Fold が25万3000円のところ、iPad mini だと7万8800円からです。で、ちょっと本当に横並びで比べられないくらいの価格差です。11万9800円の iPhone 14 を iPad mini に追加で買っても、まだ5万円くらいの Apple セットの方の安さっていうのがあります。で、この価格差だけで、というかこの折りたたみスマホの値段だけから判断して、まあ、こういうあのピクセルフォールドとかギャラクシーフォールドみたいなフォールドという名前がついていがちな方の折りたたみスマホの市場っていうのは、まだ一般大衆向けに開かれたものじゃないなって言い切っていい気がしています。もう本当かっこいいからとかワクワクするからみたいな情緒的な価値を込みにしない限りは、やっぱり相対的にいくら便利だからといったって、まだまだ普通の人たちが買うコスパのいい選択肢とは絶対に言えないのが折りたたみスマホだと思います。ピクセルフォールドは値引きとか下取りとかでだいぶ安く買ったとはいえ、それでもめちゃくちゃ高いんで、結局欲しい欲しいってなっちゃった人にしかおすすめできない難しさがあるんですよね。しかもギャラクシーで言えば、最初のフォールドが出てからもう5世代経ってるわけなんですけど、だけどまだ価格が落ちたかというと落ちてないので、まあ、折りたたみスマホっていうのはずっとこういう風にスマホのサイズなんだけどラップトップの価格を徴収するみたいなプロダクトカテゴリーになっていきそうなのかなと思います。メーカーもきっとそれを望んでるんだろうし、アップルから折りたたみが出てもやっぱり当然そういう価格帯になるんだと思います。で、コスパを意識する人は、まあ、もちろん何をパフォーマンスとして何をコストにするかにもよると思うんですけど、でもなかなかペイしづらいのがピクセルフォールドかなというふうには思います。でもこうまで言ってピクセルフォールドを落としてるっていうわけではもちろんなくて、もうこれはもうこれまでの動画見てもらったら分かる通り、本当ピクセルフォールドにも魅力めちゃくちゃあるんですよね。スマホと書き出す部分以外のミニタブレットの魅力っていうのは全部融合して折りたたんでポケットに入れられるっていうのがピクセルフォールドのもうマジで強い魅力です。もうスマホを使いながら一瞬で片手でタブレットにしてエンタメを消費することができる、本を読むことができるっていうのがめちゃくちゃいいですよね。スマホなのにマルチタスクもできます。
このあたりは電車内とかトイレ内とか意図してタブレットを出そうとしてないふとした時にシームレスに使える魅力があって、これは決してタブレットにはない魅力です。なので画面サイズは似てるんだけど、できることはもちろん被ってるところもあるんだけど、でも被ってないところで魅力的なのがフォールダブルだし、依然魅力的なのが iPad mini ってことですね。だからどっちが 100% 優れてるとかは全くないです。今は現実的にはみんな買うべきなのは iPad mini でいいと思うし、まあ iPad mini 新しいの出るかもしれない、もうちょっと待ってもいいかもしれないけど、まあこっちでいいと思うし、高いからといってで必ずしもピクセルフォールドを買えばみんなが幸せになれるというようなお金の使い方じゃないと思います。だけどピクセルフォールドにもこれにも魅力はあるし、何よりワクワクするっていう、まあそういったね、まあある意味面白いワクワクさせてくれる、新しいジャンルの折りたたみスマホっていうのが出たよっていうような、そういった、世の中の状況かなというふうに見ていたりします。今後ね、もっと正確に言葉にできるようにピクセルフォールドも使い込んでいこうと思う。本当に前に使ってるんで、まだ紹介してない、このアプリはこういうふうに使うとこうなるんだっていうのがあったりとかして、もう日々それを使ってたりとかで、ね、また今度紹介するんで、ぜひピクセルフォールドも聞いてください。でも iPad mini も引き続き愛していくし、最近は iPad Pro もめちゃくちゃまた愛してよく使うようになったので、最近よく頭使わなきゃいけなくなっちゃってるので当然なんですけど、 iPad mini とか iPad Pro で手書きでブレストするってことも増えまくってるので、あと GoodNote 6 が出て全然動画も出してないので、まあそういったところもね、またやっていこうと思うので、まあそういったガジェットの動画引き続き興味あるよっていう方いらっしゃいましたら、ぜひぜひぜひこのチャンネル登録して今後の動画もチェックしてください。ということで以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。